まして、私たちレインボーフラワーズです。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、今日は君は出会いと泣いてもいいでの2曲を披露させていただいたんですけども、皆さんどうでしたか？楽しめましたか？ありがとうございます。それではレインボーフラワーズのメンバーの自己紹介をしていきます。まずゆりやさん。はい、レインボーフラワーズ紫担当の日比野ゆりやです。ゆりやって呼んでください。せーの、ゆりや。ありがとうございます。私の好きな動物はウサギです。よろしくお願いします。はい、のぞみちゃん。はい、レインボーフラワーズ青担当ののぞみです。のぞみって呼んでください。せーの、のぞみ。ありがとうございます。私の好きな動物はカワウソです。よろしくお願いします。はい、次アナちゃん。はい、レインボーフラワーズ黄色担当の日比奈です。私の好きな動物はあんまりないんですけど子犬とか子猫とかちっちゃい動物が好きです。よろしくお願いします。はい、ほのか。はい、レインボーフラワーズピンク担当のほのかです。ほのかって呼んでください。せーの、ほのか。ありがとうございます。私の好きな動物はワンちゃんなんですけど、家に2匹飼っていてとても可愛いので大好きです。よろしくお願いします。はい、最後アイナ。はい、レインボーフラワーズのリーダーカエル担当アイナです。アイナって呼んでください。せーの、アイナ。ありがとうございます。私の好きな動物は犬です。みんな犬が好きな人が多いんです。レインボーフラワーズ、よろしくお願いします。はい、ということでね、今日はこの2曲を、さっきも言ったか、披露していただいたんですけどこの後私が1曲歌わせていただくので、ぜひぜひ聴いていってくれたら嬉しいと思います。そして明日は品川でレインボーフラワーズライブがあるんですけど、初めての衣装交換ライブということで、普段メンバーこの色でやってるんですけど、ちょっと交換していろんないつもと違う雰囲気になると思うので、よかったら遊びに来てください。それでは私たちレインボーフラワーズでした。ありがとうございました。では私はこのまま一曲歌いたいと思います。まずはじめにソロとしての自己紹介をさせていただきます。小学6年生12歳のほのかです。よろしくお願いします。はい、今日はですねレインボーフラワーズとユーアとユリアのユニットとほのかで公演をさせていただいているんですけども、今日は1曲だけなんですけど、皆さん盛り上がってくれると嬉しいです。 OK かな。それでは聴いてください。ただ君に晴れ。夜に浮かんでいた
ありがとうございます。はい、この歌はですね、この前のユリアとユアの生誕祭の時に、シークレット企画として歌わせていただいたんですけど、この曲は結構 TikTok とかで使われてる曲で、知ってる人も少しはいるんじゃないかなと思って、この曲にしました。 この後も楽しんでいってください。それではありがとうございました。ほなかでした。バイバーイ。皆さんこんにちは。こんにちは。エンジェルハートです。よろしくお願いします。 じゃあ自己紹介からします。じゃあまずユリアちゃん。はい、小学4年生9歳の日比根ユリアです。よろしくお願いします。じゃあ次ユアちゃん。はい、小学4年生、今月で10歳になりました。ユアです。よろしくお願いします。8月28日に生誕祭で 初めてお披露目したんですけど、まだ緊張してるので、コールと応援してくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。聞いてください。ダンスでバッコン。 Okay.
ありがとうございました。以上、エンジェルハートでした。ありがとうございました。バイバイ。